はい、どうも、カデヤンでございます。今回はですね、前回に引き続きまして、2020年、次に来る漫画大賞、今回はですね、コミックス部門のね、ベスト3、3位から1位をですね、選ぼうと思います。ノミネート作品の中からですね、3作品厳選で、結構ね、悩みました。めちゃくちゃ悩みました。もうここはね、毎年悩むかなってところだと思いますね。本当にね、どれにしようか、これにしようか、あれしようかっていうね、一応様々な理由も、組み合わせもね、変えたりとかもして、もうめちゃくちゃ迷いましたけど、でもね、選ばせていただきました。本当は5作品ぐらい選びたかったんですけれども、そんなね、やっぱ自分の都合はね、叶わずということもあるんでね、もちろんそのね、ちゃんとしたルールにのっとってね、3作品選びました。前回同様、3位からですね、順番に紹介していこうと思います。まず第3位が、こちら、夜更かしの歌でございます。こちらですね、だがしかしの琴山先生はね、最新作ということでね、もうサンデーで連載されている作品なんですけれども、個人的にもね、作品紹介しているレベルなんで、いやー、そんだけハマってるっていうのもあるんですけど、もちろんね、作品紹介した時は1巻しか出てなかったんで、そこからね、3巻まで出て、もちろん関数を追うごとに面白くなっていくか、つまらなくなっていくかっていうのは、当然どの作品もね、共通する部分もあるんですけれども、夜更かしの歌に関してはね、どんどん面白くなってますね。もうほんとね、一巻の頃からまた面白くなってるんじゃないかなっていうのが、一巻のベースはそのままなのに、もうそこはちゃんと維持し、継続してるのに、またね、新たな要素を取り入れていって、そしてね、またその作品のね、崩さずにね、そこら辺をね、もっとうまく回してる感じがあってね、非常に良い面白い作品ではあるんですよね。ジャンルとしてはね、吸血鬼もの、ヴァンパイアっていうところはね、ジャンルのね、一つの要素になっていくんですけれども、このね、ヒロインの女が、実は吸血鬼だったっていうのがね、主人公がね、出会うことによって判明するんですけど、そのね、人間と、そのね、吸血鬼の女のヒロインのね、いわば恋愛模様を描いていく、そんな作品にはなっていくんですけど、一応ね、毎回会う時間が、夜更かしっていう名の通りね、深夜帯でね、その二人がね、その毎度のように、いわばデートのような、あるいはそういった二人のね、つなれそめ、そういう二人の掛け合いとか、そういうのが日常になっていくっていうようなね、そういうストーリーにもなっていきまして、もちろんね、そのね、主人公のコウ君が、ね、中二っていうのもあるから、中二なのになんで夜更かししてんのっていうのもね、そういったところもね、事情もね、あるんですけれども、すごくありきたりのあるような、そのね、二人のね、やりとりというか、そのパッと見の、そういう雰囲気とか、もちろん夜中っていうようなシチュエーションではあるんですけど、よくよく考えてみれば相手は吸血鬼で、そんなね、吸血鬼の、女とね、二人っきりで会うっていうのが普通に考えたら危ないような状況なのじゃないかなっていうところを、うまくコメディでね、和ませていくっていうところが、そこら辺がすごくうまい作品ではあって、だからコメディ展開イコール、二人の掛け合いみたいなところが、ベースにはなっていくんですけれども、自分の中で、そのね、当たり前だと思ってた、その風景とか、あるいは日常が、このね、吸血鬼の女のね、そのこと出会うことによってね、夏菜ちゃんと出会うことによって、自分のちょっとね、見えてこなかった世界が見えてくるんじゃないかなっていうところが、そこら辺がね、非常に絵としてもね、うまく表現されていて、そういう主人公の感覚に近い感覚を読者にも与えてるっていうところが、非常にうまい作品なのかなとは思うんですよね。日常っていうところはベースにはあるんですけれども、ストーリー的にもね、今後どんどん進んでいくっていうか、この作品もね、確実にどういうゴールを描いていくのかっていうビジョンは見えてるとは思うんで、そういったところもね、3巻ぐらいでも感じれる、そういう風に感じれる部分もあるから、いやー、後先考えずにみたいな感じは正直しなくて、そこら辺がね、個人的にすごく評価がさらに上がった部分かなとは思いますんでね、
いやまあだから読んでてどんどん面白くなってくるから、もう普通にベースとしては楽しめるんで、今後ストーリーがね、もっといろんな展開を及ぼしていく可能性は、結構はそういうところもね、可能性を秘めてる作品なんでね、いや非常にね、今後の展開もめちゃくちゃ楽しめる作品なのかなとは思いまして、まあ、今回ね、まあ、3位に選ばせていただきました。まあ、これでも3位なんでね、まあ、1位でもまあいいぐらいの作品だと思うんですけれども、僕としてはねちょっとね、今回はね、まあ、3位に甘んじてしまったというところもありますがね、一応3位としては、夜更かしの歌をね選ばせていただきました。そして、第2位がですね、こちらクーロンジェネリックロマンスでございます。こちらはですね、あの恋は雨上がりのようにですね、まあ、すごく若い人は特に知ってる作品だと思いますけどね、漫画もそこそこ売れてアニメ化もして実写映画化もしてってぐらい、まあ非常にね、一世を風靡した作品はね、まあ、眉月純先生のね、最新作という風になるんですけれども、まあヤンジャンでの新連載という風にもなるんですが、まあヤンジャンの新連載ね、まあ面白いのもちらほらあるけど、まあ結構当たり外れは激しいかなっていう中でね、まあ一つ異彩を放っていて、なおかつまあ飛び抜けて特に新作の中では間違いなく面白いっていうのが、このクーロンジェネリックロマンスでありまして、独自のね、まあ世界を、マジック先生純先生がね、想像する世界っていうところを描いてはいるんですけども、例えるならまあ東洋、中国っていうところがまあベースになってるような世界で、まあそのまま描くってわけじゃないですけどね、まあ、あくまで先生が、まあ、思い描くオリジナルな世界を描いてはいるんですけれども、まあ主人公2人がね、男女のまあカップルっていうかね、まあ、別に付き合ってるとかってわけじゃないですけど、同じ職場の、男女、まあ、主人公は女なんですけれども、まあそのね、お互い30代の男女の、まあ、大人のラブロマンスっていうところをね、まあ、描いてる作品ではありまして、まあ、雰囲気とかもね、そういうね、ノスタルジックな世界っていうところをね、描いてる部分もありますし、雰囲気だけでもね、もう眉月純先生は本物だなっていうのが、もう、まあ、恋雨の青春っていうところをね、やっぱテーマにしたような雰囲気も出せてたんですけど、こっちはこっちでね、恋雨とはまた違ったような雰囲気をねめちゃくちゃ出せてるんで、いやこんだけ多彩で、そして独自のキャラデザとか独自の世界観をね作り上げてるってところが、もうパッケージというかもう表面上、そのね絵柄とかそういう雰囲気とかそこら辺だけでもね、もう完成度は抜群に高い作品ですね。もうパッと見をね、もう雰囲気だけでも、堪能できるような、そこだけでも満足できるような作品っていうのはもう間違いないっていうところではあるんですよね。そんな同じ職場のね、2人の何の取り留めのないようなまあね、日常を描いていくっていう風になってはいくんですけれども、まあただね、そんなただの日常だけを描いていく雰囲気もだけもまあ申し分ないですけど、そんだけ、じゃあそこだけなのか楽しみる部分はってわけではなくてですね、まああんまりね、ネタバレはできませんけれども、まあね、一家をね読み進んでいくと同時にですね、やっぱまあ主人、まあ読者はね、もちろん主人公自身も、実は思いもよらぬような展開になっていって、まあ、二人の恋仲っていうところもですね、まあ、徐々に変化していくのか、まあ、現状維持なのかっていうふうな、そこら辺もね、なんか、右往左往していく様もあるんで、キャラデザとか、あるいはね、まあ、独特の雰囲気っていうのは、まあ、恋雨以上なのかなっていうか、キャラデザはまあ、あんまり変わらないですけど、特に恋雨以上に雰囲気とかっていうのは、また独特のものを醸し出していて、まあね、恋雨で培った、技術、そしてまあ実績っていうか、その実力っていうのをまたそれ以上にね発揮してるのが、一貫で発揮してるのが、まあ、クーロンジェネリックロマンスという作品なんでね、まあ、作者はまあ間違いなく本物だなっていうのをね、今回ねもう僕は確信できた作品ではあるんでね、まあこれはまあ一貫しか今のところ出てないですしね、本当読んでほしい作品でございます。これもまあ1位に上げてもおかしくないようなクオリティだと思います。ということでね、第2位が、クーロンジェネリックロマンスでございます。そしてね、まあ、今回まあ夜更かしの歌クーロンジェネリックロマンスと、まあ、僕の中で1位に上げてもいいぐらいの作品をね差し置いて、まあ、正真正銘の1位をね、まあ、選ばせていただいたんですけれども、まあ、何の作品なのかというのね、はい、紹介させていただきます。それがですね、こちらワンダンスでございます。いやこちらですね、実は前回もノミネートされていて、まあ、20位以内には入らなかったんですけど、僕もね前回も1位に選ばせていただきました。まあ今1巻出て、まあ今の中にね、まあ3巻まで、まあ、出てる作品ではあるんですけれども、
まあそこまで変わらず面白いと。もうもちろんね、まあどんどんね、まあまあ面白くなっていくっていうか、まあ初期の段階でのね、そのダンスの、まあそのね、キレッキレの演出っていうところは、まあ、変わらず描いてはいるんですけど、まあそこからまたどんどん面白くなっていくっていうのもありましてね、まあ僕としては、まあ前回とまた変わらずね、今回1位にね、選ばせていただきました。主人公はね、まあ昔ちょっとダンスの関するトラウマとかもあって、ダンスに関してね、まあちょっといわば苦手意識みたいに持ってたっていうのもあるんですけど、まあひねるね、ひかりちゃんっていう女の子と出会うことによって、まあそのことを影響されることによってね、まあ女子がすごい多数、所属してる、まあ多数どころかね、2年生の先輩の男子以外みんな女子ってぐらいのね、そんなダンス部に、そんだけね、引っ込み思案な主人公が、入部することになるっていうふうな作品にもなってて、まあそんな状況でなおかつ主人公がすごいね、打ち切り引っ込み思案な感じの主人公なのにダンスに入りたいっていうふうなことにってことは、まあそんだけダンスへの興味っていうところの方がやっぱ上回るっていう形でね、まあダンス部に入部するっていうふうになりまして、まあそこからですね、まあ全国大会を目指すストーリーにもなって、まあそこら辺はすごいベタな、流れにはなってはいくんですけれども、単純にこの二人のね、いわば恋愛とか、まあそこまでまだはっきりと出せてるってほどでは、そこまでの展開に至ってるわけじゃないんですけど、やっぱりね、まあ、主人公にとっては、やっぱり、そのダンスをね、まあ、目指す、いわばきっかけとか、まあ、そのね、やっぱ、自分が行く道にその子が、まあ、必ずいるっていうふうな、まあ、そんだけちょっといわば目標にしてるような、存在っていうふうにもなってはいるし、まあ、二人で二人三脚で頑張っていくっていうぐらい、やっぱりね、やっぱ二人がもっと親密な関係になっていくんじゃないかなっていうところをね、そういう恋愛模様としても、まあ、今後楽しめるような作品にはなっているのは間違いないかなと思いますし、どんどん面白くなっていくって意味では、まあ、二人がどういう、今後のね、やっぱ身の振り方というか、まあ、目指すべきものっていうところを、部活って範疇だけじゃないっていう部分も、まあ、結構大きい目標を目指していくっていう意味では、やっぱり、それが二人で一つでワンダンスってところが、やっぱ非常にね、タイトル通りの、まあ、本当にそれに沿ったようなストーリーになっているところも、まあ、今後の楽しみとしても非常に多い、そういったところをね、やっぱ、見据えると楽しめる作品っていうのもありますし、その主人公のね、カモ君一人だけ見てもですね、やっぱ、その、まあ、病気というかね、まあ、自分が喋りたいところをうまく、まあ、喋れなくて、もごもごとした喋り方になってしまうっていうかね、なんかそういう主人公が、ダンスでなら自分のね、やっぱ、思ってる部分を、もうありのままに表現できるっていうところが、そこら辺がですね、主人公の心境っていうところがね、ダンスにね、めちゃくちゃ表されてるってところがね、非常にうまい作品ではあるんですよね。最初の方はダンスに関しても、まあまだまだね、やっぱ実力不足っていうか、まあ、まあ全くポテンシャルがないってわけじゃないんですけれども、やっぱり、こんだけね、性格っていう部分が、あんまりね、やっぱダンスでそのまま表現されてるからこそ、やっぱり、ね、主人公のね、魅力っていうのがダンスから伝わりづらい部分っていうのはあったんですけど、でもやっぱりね、どんどんやっぱ自信がみなぎってきて、自分の中で、何か譲れないものが闘争心とかが出てくることによってね、それがダンスに乗り移って、まあ自分で言葉で表現できないけど、ダンスで表現できるってところが、そこら辺がですね、やっぱ抜群に熱い展開にもなっていくってところが、いや、非常にね、そこら辺がね、やっぱすごくね、ダンスらしさの熱い部分もあるし、主人公のね、やっぱ感情から来る熱さっていうところが、そういうところもね、堪能できるようなね、ほんと素晴らしい作品なのかなというふうには思いますね。これはね、まあほんとぜひとも読んでいただきたい作品ですね。まあ3つともね、3作品とも読んでほしいですけど、まあ読んでほしい度合いっていうかね、そういうふうなところで言うと、やっぱワンダンスがね、特にね、やっぱ一番読んでほしいかなとは思いましてね、まあ1位に選ばさせていただきました。まあ単純な部活路線っていうところもありますけど、やっぱでも今後の展開見てもね、やっぱこの2人がどういうね、未来をね、やっぱ突き進んでいくのかっていうのも想像するとすごく楽しみな作品ではありますんでね、ぜひとも皆さんに読んでほしい作品かなと思います。ということでね、僕が今回選ばせていただいた第1位が今回こちらです。ワンダンスでございます。はい、ということでね、今回はね、次に行くの漫画大賞、僕が選ぶ
まあ、コミックス部門でね、まあ、第3位から第1位まで、ね紹介させていただきました。前回に引き続いてね、まあ、やっぱ次に来る漫画大賞っていうのは、まあね、読者が選ぶ1位っていうのもありますんでね、まあ、なんとなく予想もつきそうなところもあるし、やっぱりね、自分で投票できるって制度としては、自分がどんな作品が好きなのかっていうのも、改めて再確認させられる作品っていうのもあるし、ノミネート作品見ても、もちろん3作品だけが面白いってわけではないんですね。そこら辺から、まあ、この中でも自分がどれが一番好きなんだろうっていうところも、この自分の中のよりすぐりの精鋭たちの中から、どれが一番なのかなっていうのも、やっぱ改めて一番に選んだ作品は本当面白いんだなっていうところをね、やっぱそういった部分をね、やっぱ改めて知れるっていうところは、そういう機会としてはね、自分的にはね、非常にありがたいような企画なのかなというふうには思ってはいるんでね、また来年以降もね、そういった部分も、まあ次に来る漫画大賞をやっていくつもりでもございますし、まあね、世間的にというか、実際何が1位になるのかっていうのもね、非常に興味深い部分ではありますんでね、まあそれもまた今後の動画でね、やっていこうかなとは思いますんでね、まあぜひとも皆さんも、まあ、ウェブ部門、コミックス部門ね、それで、まあ、3作品ずつ選べるんでね、まあ、ぜひ、ぜひとも参加していただきたいかなと思いますしね、またこういう企画ものでね、なんかね、面白い作品をですね、また紹介できればと思います。本日もご視聴誠にありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ツイッターの方の方もどうぞよろしくお願いいたします。それでは、バーイ。